イエラン布面積少ない気がする。原神キャラは、いや原神キャラはでも結構布面積少ないキャラは少ないので、特に背中が無防備です、こいつらは。うん。なんか前はね、隠すとこ隠してるけどね、後ろ見たらめっちゃ見えてたりとかね、横に対して無防備なキャラが多い原神は。マジで。ダメだよ。おじさん怒っちゃうよ。背中めっちゃ空いてるんよな。私このフィッシュルぐらいの背中空いててもうわってなるもん。もっとやばいの誰？カンウとか。カンウ背中ガン開きよな。けしからんわ。肩が出てるだけでも、おじさんおごってなるのに。ダメだ。もうコレイとかも結構脇腹横コレイもね、横から見たらかなり無防備ですから。うん。あ、レンジャー頑張ってるね。よしよしってなるねんけど。前から見たらね。横から見たら、ひっ！背中ガン開き。横も。これじゃあ、ダメじゃない？普通に地下鉄とか電車乗ってて横にこんな人乗ってきたらうおってなるもんな。とは思うんですけど、どうですかね。アンバーはクレイはクレイはまあ、クレイは良くない？クレイはセーフです。クレイでそれで布面積少なかったらいろいろとアウトやん。ジポやん。ダメだよ。おじさんの両手剣が立ち上がっちゃう。ね、おじさんのエクスカリバーがね。セノくんも面積少ないよ。あ、わかる。セノもだいぶ、前相手ね。結構やばいよな。隠せてないもんね。まあまあ、砂漠の民だからっていう、ちょ砂漠補正も入れましょう。元素爆発しちゃうよな。ね。ねじゃねえんだよな。平蔵は話題になったよな。平蔵もかなり横方向の防御力が低い服を着てるね。ライデンとエウルワはどっちも俺の嫁。中学生より。はぁ、中学生がライデンとかエウルワみたいな、そんな魅力的なお姉さんに手出しできると思うなよ。俺のもんだ。渡さねえ、うん。中学生には渡せない。けしからん。ミカ、おでしょだっつって私今日配信してるけど、ミカ一応お酒飲める年らしいんで。ミカ成人してるんで。うん、ダメだよ。スメールのエルマイト旅団の敵キャラは刺さる。なんだっけ、草元素のお姉さんとかもいいよな、ヘルマイトリダン。わかる気がするわ。結晶せよ。結晶せよ。お前、私と勝負や。ペロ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 。あー、いいねー。いいよー。あー、おかしい。バイバイ。